皆さんこんばんは、二宮和也です。さあ、私はですね、今ドラマ弱くても勝てますの撮影現場に来ているんですけども、この番組でね、ぜひとも PR をしてもらいたい、もっと弱くても勝てますのいいところを皆さんに知ってもらいたいということで、ドラマの撮影現場を皆さんに見ていただこうということでございます。こんばんは、俳優の平岡拓馬です。阿久津慎太郎です。いよいよ始まるこの春話題の新ドラマ、弱くても勝てます青瀬先生とヘッポコ高校球児の野望。二宮和也さん演じる一風変わった教師タモ青氏が、超進学校を舞台に勉強はできるけれど野球は全くできないヘッポコ部員たちと共に勝利を目指す、笑いと涙の青春学園ストーリー。僕たちはこのドラマの中で野球部に入部した新入部員を演じています。そこで本日この番組では、来週スタートする新ドラマの魅力をスペシャルダイジェストやメイキング映像、そして僕たち野球部員によるリレーインタビューと共に一足先にお届けします。弱くても勝てます青瀬先生とヘッポコ高校球児の野望、スタートまであと7日です。スペシャル、まずはこの方を紹介します。タモ青氏は東大の研究員、資金がなくてどうやってこの研究を。教授、しかしその研究室はある日突然閉鎖されてしまいます。こんなところで投げ出されてたまるかっつん。途方に暮れた青氏は母校の進学校小田原城徳高校に教師として赴任することに。必ず僕はあの研究室に舞い戻る。お、さすが OB 詳しいね。そうだ、ついでに野球部の監督。お断りします。君ならいい監督になれると思うんだがな。青氏が担任することになったのは3年 B 組、同学との親善試合まで、ね、もう時間がないんだよ。だいたいうちみたいな弱小が同学に挑もうっていうのがおこがましいんだ。ちょっとおこがましいって何よ。そこで青氏はさまざまな問題を抱えている城徳野球部員たちと出会います。俺はな、俺に関係のある問題を解きたいんだよ。なのに無関係のお前の問題がちらついたら気が散るんだ。問題を抱えているのは俺じゃなくて野球部です。責任逃れです。いずれにせよ問題は早めに解決しろ。お前のためにも俺のためにもだ。そんな青瀬先生を演じる二宮さんからある指令が。これ青瀬先生とヘッポコ球児の野望ですから。見えます？ほら今みんなほら撮影してるでしょドラマの良さをアピールしてもらおうと。はい。あ、これね、はい、PR 番組なんですよ。よし、ほら映ってる映ってる、明山です。で、これぜひみんなにいいとこもっと見てもらいたいっていうことで、このカメラもうね、俺福祉君に渡すから。本当ですか？うん、次俺どんどんリレーしていけるんですか？そうそうそう、はいはい、どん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 。でもいいとこ一つ撮ってよ。わかりました。ドラマ見たくなるよ。見たくなるよな。一、うん、つ撮ってから。そう、一つ撮ってからね。了解です。で、これはい、預かりました。自己紹介から、はい、お願いします。こんにちは引き継ぎました。こんばんはですね。こんばんは、引き継ぎました。赤岩君康役の福士です。青氏のクラスの生徒で元野球部の赤岩君康、彼は1年前のある出来事がきっかけで野球部から距離を置いている。俺たちでも勝てますか？もう今回の主役に言われちゃったんでね、何か一つ見たくなるようなものを探そうと思ってますけど、何かなと発見しましたね、一人。ということでマネージャー来ました。こんにちは、タルミズコです。野球部マネージャーのタルミユズコ、高校時代の青氏を知っており、彼が野球部監督になることを望んでいる。今でもちゃんと野球を愛してる。何かないですかね？みんな個性的。確かに、マネージャーが言うんだから。確かに、それぞれ見てね。それぞれ見てて、キャラクターもそうだけど、その人本人もみんな個性的だし、なんかそれがうまく役に反映しているような気がして、それがすごい見てて面白いんじゃないかなって思います。誰か、でも今みんな撮影中だからさ、今そう、これこのまま行くの？いいよ、まあ、回していい？
あ、見つかっちゃいました。こんにちは。こんにちは。どうしたの？白尾剛役の中島優斗くんです。どう？野球部で唯一まともにプレーができる選手、白尾剛。生活のすべてを野球に捧げ、夢はメジャーリーガー。スカウトの前でそんなみっともない球投げられません。野球経験はありますか？全くないです。ゼロ。ゼロ。ヘッポコの中でもやっぱり一番上手い役だから、しこいて練習しないと皆さんに迷惑かけてしまうかなということもあり、家でね、あれですよ、野球や経験ある人は分かると思うんですけど、タオルをこう持ってブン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 、シャドーピッチングをしたり、あとやっぱり基礎体力が必要なんで、ゴムバンドを使ってトレーニングしたりしてます。 CM の後はスペシャルメイキング、野球部員たちの素顔に迫ります。野球しようぜ、カナタ。いよいよ始まる新ドラマ、弱くても勝てます。不本意ながら教師になった青志はクラスで起きている野球部の問題にぶつかります。今のあの野球部に足らないのは監督じゃない、部員だよ。実は野球部 OB だった青志、キャプテンの江端や部員たちは次第に青志を頼るようになり、徐々に野球部の問題に巻き込まれていくことに。負けるから野球をする意味がないとは思わない。まずは野球部になってみないか。青志と野球部員たちは部員を集めるためにある作戦を立てる。種目を問わず成績が振るわずくすぶってる連中だ。あ、ほら、あの人です。吹奏楽部に所属しているが、実はもっと目立ちたいと思っている亀沢。陸上部で短距離が得意だがスタミナがない岡留。そして柚子子につきまとうストーカーの仕方。やだよこんなやつ。俺もやだ。だから保険だって言ったでしょ。赤岩くんが戻ったらクビにすればいいじゃない。ついに野球部は9人揃ったものの、そこには元野球部の赤岩の姿はありませんでした。赤岩！さて、野球部員によるリレーインタビューは。そして俺逆にどんな味かなと思います。全然思いながら。ありがとう。じゃあでも知れるわけ。出ました。はい、出ました。ずっと今回してました。白尾剛です。中島くんが次にカメラを託したのはこのメンバー。まずは野球部キャプテン江端役の山崎くんに本郷くんがインタビュー。江端っていうのはどういうキャラクターですか？なんか共通点とかあったりします？江端はですね、はい、失敗するといつまでも引きずってしまうんですよ。なるほど。はい。自分もね、失敗すると結構引きずってしまうんです。だからちょっとこのドラマで、そこを克服していきたいなと江端と共に思ってるわけです。なるほど。強くなろうと。強くなろうと。ビヤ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 。やばいやつ。ほんと可愛いよな。やべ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 。ケント今何やってんだっけ、これ。鬼のような特訓です。どうも。あ、どうも。何ですか。本郷さん。何ですか。何ですか。あ、山崎さん、黙っててもらっていいですか。本郷さん。ん？どうした？今回のドラマ、始まっていかがですか？そうだね。やっぱりドラマが始まるっていうことは本当に素晴らしい。咳うるさいよ。だからドラマが始まるっていうことは本当に、はい、咳ないのかよ。高校の話なんでね、若い子がいっぱいいて元気があっていいですよ。もう息のバスがうるさくてうるさくて。野球しようぜ、カナタ。もうこういう感じですよ、朝から。あれ、ちょっとどうかしてる。すごい愉快です。岡留選手、どうすか、野球は。野球は今なんか今回の弱くても勝てますは、あれですよね、撮影をというかお芝居をしに来てるというよりはスポーツをしに来てるといった感じ。なるほど。結構じゃあもう現場も熱い感じで。熱いです。すごい仲いいっすよね。現場はいつも賑やか。ある日の撮影では、ベースとベースの間、あ、塁間な、その距離はあそこ 27.431m。 ベースとベースの間、あ、塁間な、その距離はあそこ 27.431m。 間違えたんだけど、みたいな、あれ、OK 出してもらえるんだろうみたいな、どうした感じがして、間違えてる、いや、どっちに行ったかだよって。
違う、ああさっきの間違いを真似してくる。次にドラマの魅力を紹介してくれるのはこの人。こんにちは。こんばんは。こんばんはです。仕方役の桜田通りと申します。何か見たくなるような一言言ってもらっていいですか。見たくなるような一言ですか、はい、このドラマはですね、はい、僕が知るに過去にない野球のドラマですね。おお、それはどういう意味で。やっぱ野球ドラマというのは、はい、情熱と情熱のぶつかり合いじゃないですか、やっぱり、はい、しかし弱くても勝てますは僕らに最初情熱ないんですよね。ああ。情熱がない野球ドラマ。ガチです。青志先生の野球の腕前は。このドラマの原作は2012年ミズノスポーツライター賞を受賞した高橋秀峰さんの弱くても勝てます。実際の進学校野球部に密着したドキュメントです。そしてドラマの中の野球部たちの実力は。そうなんです、みんな野球がド下手なんです。超進学校の上徳高校では運動よりも勉強、部活よりも塾が優先。野球部がグラウンドを使えるのは週に1回たったの3時間。そんな環境で野球が上手くなるはずもありません。そんなヘッポコ部員たちを演じる僕たちの本当の実力は。今回僕野球初挑戦。ヘッポコだけどかっこいい野球っていうのを今回福士蒼汰がお届けするぞと。今の芝居ガチです。いや、見てよこれ。本当に野球ができない人たちが集まる。見かねた二宮さんが特訓をつけてくれることに。野球ドラマっぽいね。ドンピシャだもんな、ね、距離いいっすよね。いいよね、はい、距離かも。実は小学生の頃から野球が大好きだった二宮さん、腕前はかなりのものです。まだ早いんだよな。そうそうそう、あ、欲しいんだよな、欲しいんだよな。戻ってくるんだよな。前だ。あ、いいよ。おう、はい、ダッシュ。はい、横着したね、今の。すぐ横着する。取れると思ったらもう横着。横着モード入ってますけど。次、二宮さん行きますか。追い受けちゃう。現場には常にグローブを持ってきている二宮さん。なんと、そのグローブは相葉くんからもらったの。そうなんですか。誕生日プレゼント。誕生日プレゼント。相葉くんからもらったの。やばいね。俺、偉そうなこと言うっていう仕事だから。正解が出るよ。正解を見させてください。正解、そう。正解見たからいとね。正解見たいし。先輩、お願いします。行きます。はい。うまいな。よし。次は俺が先輩に。さすが。ボールも超うまいっすね。ボールもいいよ。あれ。油断です。油断だね。油断ですね。油断ですよね。キャッチの腕前もさすがです。いやー、いい球なんじゃない。痛いんですよね。いや、あの靴で、あの機動力ってすごいっすよ、マジで。今でした。軽いっすね。軽いよね。軽いよね。うまいなー、やっぱすげーなー。
全然余裕ですか？全然余裕だ。僕たちももっと上達しないといけません。新土曜ドラマ弱くても勝てますは12日土曜スタート。夜7時からの天才志村動物園ワーズハウスへようこそ、嵐に仕上がれの各番組では弱くても勝てますとのスペシャルコラボ企画を展開。限定ピンバッジが当たるふいふい嵐キャンペーン。さあ4月12日土曜日からスタートするドラマ弱くても勝てますと嵐に仕上がれをチェックしてください。2つの番組放送中にフリフリタイムが発生。フリフリ TV を起動してスマホをフリフリするとプレゼントにご応募できます。新土曜ドラマ弱くても勝てますと嵐に仕上がれを毎週リアルタイムで見ると激レアスペシャルバッジが当たる。フリフリしてね。続いて弱くても勝てますに登場するとても豪華な出演者を紹介。野球部員たちのたまり場となっている喫茶サザンウインドの店主たるみ楓役に薬師丸ひろ子さん。寛容上徳野球部を長年見守ってきた彼女は青志が野球部を変えてくれると信じています。いいな。スポーツ雑誌の記者トネリコを演じるのは麻生久美子さん。好奇心から進学校である上徳野球部を取材に訪れ次第に下手すぎる野球部に興味を持っていきます。13年前の雪辱を果たそうと。そして青志の永遠のライバル八千田健太郎役は市川海老蔵さん。二人の過去に一体何があったのか、その因縁はドラマの中で明らかになります。ここは君のいるべき場所じゃない。他にも赤岩の父親春俊役に三石健さん。ああもうよそうよ責任のなすり合いは。野球エリートの強豪校道東学院の監督に川原和久さん。野球をなめるな。青志の同僚教師に荒川よしよしさん。上徳高校の校長に笹野隆さんなど個性的なキャラクターがこのドラマを盛り上げます。一方野球部リレーインタビューは。こんにちは。このドラマを見たくなるようなコメントをよろしくお願いします。何でもいいですから逆に斬新なところが魅力かなと思いますね。野球の物語なのにみんな強くなるところを目指してなかったりとか弱いまま頑張ろうっていうのはまた新しいなんかこう弱くてもいろんな方法があるのかなみたいなそういうなんかこう勇気のもらい方とかそういう風にも伝わるんじゃないかなと思うのでそういう風に見ていただけたら嬉しいなと思います。じゃあそれを簡潔に、はい、面白くお願いします。すごい面白いから見てね。オッケー。そしてこれを自分で持ち帰って、うん、バトンタッチで、はい、そして色カメラ、ね、どなたかに、はい、鈴木克弘です。じゃあ今から平岡くんにドラマの面白いところを聞いてみようと思います。平岡氏あのねちょっと待って今ひっくり返すからちょひっくり返して。じゃあこのドラマの面白いところは。面白いところはですねやっぱり、ねうん、運動神経が悪いのに、うん、悪い人って普通はねやっぱ試合とか勝てないじゃないですか、うんまあ、そんな人たちがね頭を使って勝つというねところが面白いです。本番です。では本番です。静かにします。じゃあこれを自分の方に向けてこうやって取って誰かに次にバトンタッチして、はい、よろしく。 OK、うん、よし行っちゃおう。苦笑い。柳くん、このドラマの一番面白いなって思うところは何ですか？面白いなと思うところは、なんだやっぱでも熱いところじゃないですかね。下手でもここまで熱くやったらここまでかっこよくなれるんだとか、なんかその熱さじゃないですかね。柳くんからこんなかっこいいこと聞いたのちょっと初めてかもしれないです。あ実はかっこいい子っていうの大好きな人間だから。こんにちは。こんにちは。役の見どころみたいな。僕と三安くんは唯一の1年生2人なんでそこ見てほしいです。2人のなんかなるほど、ね、コンビネーションをヘッポコな感じでね。そうです。いつも一緒にいるんで、うん、入ったばっかなんで全部新しいんですよ。新しいものとかがそういうとこ見てほしいです。なるほどね。はい以上野球部によるリレーインタビューでした。そして
そんな野球部がついに試合に臨みます。よろしくお願いします。お願いします。親善試合の相手は野球エリートの強豪校道東学院。はい、勝負。え、しかしピッチャーの球は全くストライクゾーンに入らず、押し出しの点数は増える一方。そんな試合にたまりかねた青志は、もう変われ、ピッチャー交代、ピッチャー亀座に代わって、赤井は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 。そんな青志の叫びにも背を向ける赤井は、どうした赤井は、赤井はさっさと出てこい。果たして赤井はマウンドに戻ってくるのか、ヘッポコ野球部の運命は。ということで、二宮和也さん主演、豪華出演者共演のこの春話題の新ドラマ、弱っても勝てます、青志先生とヘッポコ高校球児の野望、4月12日土曜夜9時スタート。タモアオシだ。上男の監督はあなたしかいない。今日から俺がお前らの監督になって、ここからが本当の野球だ。青志先生と僕たちヘッポコ野球部は弱いまま勝てるのでしょうか。また野球だけでなく、恋愛、友情、進学、家族など、さまざまな人生の悩みとも向き合う笑いと涙の青春学園ドラマです。止めてあげる。第1話は4月12日土曜夜9時から20分拡大スペシャルでお送りします。ヘッポコ野球部員たちの青春プレイボールです。どうぞご期待ください。本当の厳しさが上徳野球部にあるんです。あなたが再び母校に戻った理由は、生徒たちを使って13年前の雪辱を果たそうと。野球をなめるな。ここは君のいるべき。